私も以前ラジオでこの曲についてこう話をしてね、ちょっと涙が溢れて止まらなかったことがあったぐらい、結構気持ちが張り詰めてる時にはぐーっと琴線に触れる、そんな曲だなと思うんだよな。なんか同窓会とかさ、そういう一個一個のワードが誰にでも当てはまる歌詞だったりして、ぜひ知ってる曲だと思うので一緒に歌ってみてください。遠く遠く遠く離れていても僕のことがわかるように、力いっぱい輝ける日をこの街で迎えたい。外苑の桜は咲き乱れ、この頃になるといつでも新幹線のホームに待った、見えない花吹雪思い出す、まるで七五三の時のようにぎこちないスーツ姿も今では割と似合うんだ。ネクタイもうまく選べる。同窓会の案内状を欠席に丸をつけた。元気かどうか心配ですと手紙をくれるみんなに、遠く遠く離れていても僕のことがわかるように、力いっぱい輝ける日をこの街で迎えたい。遠く遠く離れた街で元気に暮らせているんだ。大事なのは変わってくこと、変わらずにいること。本当はフルコーラス全部歌いたいくらいすごい歌詞がいいんですよ。またみんなも改めてねこの歌を聴いてみるといいと思うよ。結構グッと胸に刺さるものがあると思います。では明日からまた新しい週間始まりますけど。